1日なんで、ね、ここはまあ一応なんつうの、半土足エリアっていうか、それでこのマップを置いて泥や塵をちょっと落としてこっちに入るっていう、まあ、ここがだからいわゆる玄関的な感じなんで、ここはまあ本当にまあ土間なんで、まあ吐いたりはするけど拭いたりはしないっていう感じで、まあとにかくやっぱり汚れて、手が汚れてて冷蔵庫を開けたりするんで、でこういうところも本当まめにやらないと、もう本当すぐ虫とか塵がついちゃいます。まあ、ゴミ箱もできれば本当はちょっと大きくして、あのゴミ箱でもちっちゃくて、本当もう3日ぐらいでいっぱいになっちゃってつって、結局ゴミ箱出してこうやってるんで、全く見えないですね。であとやっぱこういうホコリがすっごい積もるんだよね、ここ。本当まめにやってるんだけど、切り抜くとダメです。最近のお気に入りはこれですね。これで、まあ、あの掃除機がもうまともに毛を吸わないんで、まあ、とにかくこれでこうやって集めて、結構まめにやってるけど、もうすでにこんなに溜まってます。だからまあ要は毎日やんないとダメなんだよね。やっぱ半土足だからどうしてもやっぱり で、これでもうこの毛もう関毛毛がすごいっす。どんなにまめにやっても毛との戦いですね。気がついた時だけでもこまめにやってますけど、まあ、やっぱり1日1回とか2日に1回とかちょっと気合い入れないとダメですね。こんなに溜まっちゃうんですよね。あと毛がこれやばいっす。